3、2、1。カーテンを膨らませた風につられて日が差し込んだ。あの家、明日で更地にすんだよ。明日？あの家から慶太郎を出してやってくれよ。絶対兄貴だよ。こんなこと考えたらよくも香りなんか呼んで。昨日を引きずってるみたい。俺たちでけじめつけなきゃいけねえだろ。ここも埋め立てられちゃうんでしょ。道路と花火。それでも私たちの商売が必要ないっていうのかな。もうここでやれることはない。あるよ。できたんだよ。俺の手張り。これが俺のたどり着いた手張りだよ。抱えてもすり抜けて。どんなことにだって終わりは来るよ。問題は終わらせ方だよ。始まりと終わりはいつの日も。私たち手張りをあげる。閉めたガラクタは焼き回して消える。かけ放つ染めてゆく。私たちにも起こせるかな、奇跡。花六章が明ける日に。